皆さんこんにちは、チャンネルライダーヒロでございます。本日も仮面ライダーの新しいおもちゃ商品紹介していきたいと思います。本日ね、ポッピーに来ていただきましたという言い方もいいかもしれません。もちちゃんね、今回ポッピーの衣装で来ていただいております。よろしくお願いします。お願いします。はい、ということで、今回紹介させていただくのはもちろん、そういうことです。エグゼイドの商品を今更紹介するという形になります。はい、ということで一体何なのかということで、紹介していきたいと思います。それでは、もちちゃんさんお願いします。はい、こちらでございます。今回ね、紹介させていただくのは、マイティーノベル X、 そしてバンバンタンクガシャットの、セットでございます。今回ね、この、ガシャットについて知らない方もいるかもしれません。もちっちゃんさん、ちょっと見慣れないガシャットもあるのではないでしょうか。はい、はい、知らないガシャットがあると思います。なんとね、今回紹介させていただくこのエグゼイドのガシャットは、なんと小説仮面ライダーエグゼイドに登場したのがこのマイティーノベル X。 そしてもちっちゃんさん、反対をしていただきましょう。はい、そう、反対にしていただくとバンバンタンクガシャット、こちらね、まだ一度も商品化されなかった、ガシャットたちがなんとこの令和の時代に商品化ということで、はい、貴重なセットとなっております。ちなみにこのパッケージに写っているスナイプの姿も、今回初めてデザイン書き下ろされたということで、私も知らないデザインです。本当にもうすごいです。またね、もちっちゃんさん側になっている、マイティーノベルの方も、はい、今回この商品化のために書き下ろされた新規デザインということで、はい、小説では挿絵とかもなく、変身したっていう。じゃあ姿は、そうなんです、完全初お披露目なんですよ。パッケージの紹介、まずこのようにさせていただきました。今、正面になっているバンバンタンクですが、V シネマゲーム VS レーサーですかね、そちらの方でね、増殖したゾンビを倒すために使っていた、ガシャットなんですが、こちらもようやく商品化ということで、こちらの2つね、しっかり紹介していきたいなと思います。ということで、おもちゃですのでしっかり、中身の方見ていきましょう。それではもちっちゃんさん、開封の方お願いします。はい、さあ、どんな感じで入ってるんでしょうか。久しぶりのガシャットなんでね。あ、はいはいはい、はい、あ、しっかり2本入ってるということで、じゃあ早速袋から出して、見ていきたいなと思います。まずはじゃあバンバンタンクの方行こうかなと思います。はい、しっかり本体見ていきましょう。そうなんですよ、久しぶりのガシャットなんで、もちっちゃんさんも触るの久しぶりなんじゃないですか。懐かしい感じしますね。じゃあ近くで見ていきますと、はい、このように、あ、色味も絶妙ですね。ちょっとこのブルーともグリーンとも言えないような、ね、難しいこの成型色。こちらね、劇中通りしっかり再現してくれております。またこのラベル部分、エグゼイドシリーズね、ならではの、こちらもしっかりシール貼られていて、このようにね、反対側にデザインのマークがしっかりついております。ということでね、久しぶりのガシャットなんで、早速じゃあ音声の方お願いしていこうかなと思います。まず起動音、じゃあ聞かせてください。お願いします。はい、はい、このね、バンバンタンクの音なんですけど、劇中ではバンバンタンクって音を鳴ったんですけど、下のなんかこう BGM みたいな音っていうのは劇中で一回も流れなかったんですよ。なんで実質新しく作り下ろしてくれた貴重な音なんです。そうなんです、そう、広めということで、なんかゲームスタート、ゲームクリアみたいな音なんですけど、じゃあ押して聞いていきましょう。はい、まあ一応負けた音声なんですけど、まあランダムで勝った時のゲームクリアの音も鳴ったりするという仕様なんで、ということでね、ガシャットですので変身もすることができます。劇中ではしなかったということなんで、早速変身の方していこうかなと思います。はい、じゃあガシャット一つ目のスロットの方をさせていただいて変身を、そうです、じゃあそれでお願いします。まあこちらはね、全部共通の変身音なんで、うん、まあレベルアップ、こちらの方が初めての音源だと思います。それでは聞いていきましょう。お願いします。ねえ、なんともこんな風に新しく音源を作り下ろしてくれてますが、何分劇中では使われていないので、どんな感じのこうエフェクトがバンバンバンってなるのかっていうのが全くわからないというのことではあるのですが、まあこのように新しく作り下ろしてくれたということで、非常にかっこいい音声となっております。まあ、ベルト遊びは、この1本目指しと、あと2本目指しもすることができますということで、1回もちっちゃんさん閉めてガシャッと取っていただきましょう。はい、まあこのガシャットに関しては基本的にレベル4、まあ要は
まあ、激突ロボットだったりとかあんな感じで2本目に刺すことがメインとなっているガシャットのはずですので、こちらの方を使って実際に変身していっていただきましょう。はい、じゃあそれではこちらの方1回。これはメモリアルバージョンなので音が結構豪華になっております。じゃあそれでは2本目にスロットさせてください。レベルアップお願いします。ということで多分ね、メモリアルフィニッシュなんでこっちの音になるんですけどまあこのようにね多分2本目の方がメインとなっているはずなので、最初の1本目指しよりは豪華な音になってますよね、うんうん、結構こうバーってなって、ね、そういう感じの仕様になっていて、うん、まあ劇中ではこのレベルアップ使うことなかったのですが、劇中で使ったやり方の音声やっぱ一番聞きたいんですよ。ということでもちろん私こちらの方を用意しております。はい、劇中ではこのモードでガチャットを刺して必殺技を使っているので、それではまちゅちゃんさん、こちらガシャコンマグナム使って、音声聞いていきたいなと思います。まちゅちゃんさん、ガシャコンマグナム触るの初めてなんですよ、ね、意外と。ということでこちらの方刺していただいて、はい、実際にバーンと打っていただこうかなと思います。それでは、刺し込んでから、トリガーを引く感じで、はい、はい、はい、こういう風に劇中ではゾンビを倒しておりました、ガシャコンマグナム持っている方はね、ぜひこの劇中再現して楽しむのはいいんじゃないかなと思います、はい、ということで1本目のねバンバンタンクガシャット紹介させていただきました。2つ目のガシャット行きたいなと思います。個人的にはこっちがかなり本命でした。それではお願いします。はい、はい、ということで、次に紹介させていただくのはマイティノベル X でございます。小説仮面ライダーイグゼード、私も当時もすぐ読破させていただきましたが、こちらの方の最終決戦に登場した新たな M のガシャットということで、こちらは完全に小説ですので音、そしてデザインに関してはガシャットのデザインも出てたんですけど完全新規なんですよ。というかまあ小説限定のフォームのものがこういう風に商品化されるっていうのはなかなか珍しいことで、仮面ライダーダブルだったら仮面ライダーサイクロンフィギュア使だったりとかそういうこともあったんですけど、まあ、今回おもちゃアイテムがデラックスとして登場するっていうのが初とことだと思うので、しっかりね音声聞いていきたいなと思います。それでは起動お願いします。はい、これね劇中でも超強かったんですよ。ちょっと最強感出てますよね、音の中で、うんうんうん、すごい余韻があるというかね、かっこいいですね、うん、まあ一応ゲームクリアかもう一回押していただくと、はい、まあこのように負けるか勝つかの音が鳴るということで、いやでもこちら非常に音声作り込まれてるんだなっていう風にイメージができますね。こっちは調節ですが劇中で変身したものなので、この詞で言っていただきたいなと思います、はい、それではお願いします。それではレベルアップお願いします。はい、ということで、こちらね小説で文字だけ変身を書いてあったんですよ。マイキーノベル、俺の言う通りマイキーノベルということでね、ちゃんとこのように歌になって聞くことができてね、個人的には小説を見たものとしては嬉しい限りでございます。非常に、再現度というか、作り込みが素晴らしいなと思いました、ということなんでね、1本出しの方、変身音聞かせていただきました。一応2本目の変身音というのも存在しますので、せっかくですので、はい、こちらで2本出し版の変身音も聞いていきましょう、はい、2本目のところにセットしていただいて変身音聞いていきましょう。それではレベルアップお願いします。はい、
ハンバーガー作っちゃったまあいいや、まあいいや、まあレベル4にしてたんでね、まあまあこれはいいとして、こういう風に日本雑誌の音声も入ってるということでハンバーガー作っちゃったんですけどハンバーガー作っちゃったんですけど、まあこれはいいとして、このように2本目の編集音も入っておりますということで、もちろん、こちらの決め技もすることができますということで、ドライバーの方は一旦置いていただいて、はい、こちらもちろん見たことあります決め技スロットホルダーで必殺技実際に打っていただこうかなと思います、はい、ということでそこにセットしてここのボタンを1回押してみてください。それではお願いします、はい、すごいですね。このようにめちゃめちゃかっこいい必殺技が入ってるということで、いや決め技の部分も抜かれなく作られていて、いや小説のキャラクターと思えないようなね、この音声の豪華さ、いや商品化してくれることも非常に嬉しいですね。やっぱエグゼイドが、さすがですね、人気だからこそこのように商品化されたのかもしれないですね。はい、ありがとうございました。はい、ということで今回紹介させていただいたのはデラックスマイティーノベル X ガシャット、そしてね、バンバンタンクガシャットということで、この2本、紹介させていただきました。この時代にもうね、ガシャットの紹介をすることがあるだなんて思ってもいませんでした。なんなら、このなんて言うんでしょう、マイティーノベルだったりバンバンタンクだったり、もう商品化されないだろうなっていうのがしっかり商品化されてくれたっていうのは嬉しいですね。おじいちゃんさんもね、こういう風に衣装揃えてるぐらいなんで、はい、エグゼイドも好きな作品だと思うんですが、はい、こうやってねまだガシャットが発売したっていうのは驚きですよ、ね、この時代に嬉しいです。そうですね。いや本当にこういう風に、紹介できてよかったです。またもじっちゃんさん接客このようにポッピーの衣装も揃えてるんで、はい、世に出す機会があってよかったなと。ありがとうございます。はい。ということでね、本日の動画は以上とさせていただきます。本日の動画よろしければチャンネル登録、サムズアップの方よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。